自分でやれよ。いや持ってない。死ね。お前が5本しかない。カルビってちゃんと大人なんだなって思っちゃった俺。人間ぐらい知能、でも知能ってさ高いやつは高いんじゃないの？カラスとか。まあでも人間の脳みそは動物の中でもレベチだもんな絶対。俺だって考えられないもん。チンパンジーがさ、まあ我々もチンパンジーだったけどさ、こんなパソコンとか作れるんって思うもんね。やっぱだ人類すごい。人類マジすごい。俺いつも思う。こんな何でもある時代に生まれてさ病んでるやついるじゃん。いやバカお前、一回アウストラロピテクスになってみろって。思想を。天国だぞここは。もうこんなオンラインでいろんな人とつながって架空世界でゲームをしてさ、昔の江戸時代の人からしたらもう魔法ですごいのに、当たり前になった瞬間やっぱり我々はありがたみをなくしてしまうんだな。電気作ったやつって誰なんマジで。どうやって見つけたん電気。やっぱ台風とかの日かな。なんかずっとなんか空光ってんだよな。俺マジでなんだろうってなってんのかな。やっぱエジソンみんな知ってんの？そんなエジソンはどういう理由なん？電球を作った。その電球を作ったって言ってもさ、その電球はじゃあどういうあれから電球を作るってなったのじゃって思わん？光るようにしたのは俺、お前だったのか。ちなみにニュートンっていうのを作ったのも俺だよ。お前ら俺がいなかったら今頃宙にずっと浮いてるよ。感謝しろよな。ニュートンは人の名前と思うやん。違うんだよね実は。にわかおつ。でもすごいよね、そういうのをさ後世に残すのって大事だよな。昔のさ人間がさマジで出来損ないだったらさ、何も受け継がず全員ポンコツみたいな人類が多分今いっぱいいるで。すごいよね子孫繁栄って。死んだものが生きてるものに受け継いでいって受け継いでいって受け継いでいって、我々という文明が起きてる素晴らしさ、そういうのはね美しいって思う。でも俺いつも思うんだけど、こういう切り口で入ってくれなかった学校の先生を恨む。マジでつまらんかったもんあいつらの授業。なんかもうこういうさ、なんかお前ら考えてみって、天気見て、意味わかんなくないこれ、明るいの。そういう入り方してほしいわ。なんか淡々と授業しやがって本当に。俺絶対教員になったらそういう興味の作り方するわ。授業が楽しいって思ったことないもん俺。それがいけない。興味ないものを勉強しようと思わんしな。そんな体力ない。いやマジ頑張ってほしいわ。よういや、お前裸すぎるだろお前。ズボンパンツ履いてるよ。本当だお前、ひもパンやん。でも早く働いてください。働かざる者食うべからずです。働きます。俺も何しに行ったっけ。木だ。最近やばい俺もう死ぬかも。記憶という記憶が電王のデネブになった気分だわマジで。知らんなんだろうなアジャはデネブなんて。知ってるよ電王の世代だよ。え、アリケンの一個下だよ俺。お前って俺の一個下なん？そうだよジジイ。いやジジイジジイがよ。1段目完成。うわでもどうしよう、2段目作んの超めんどくさくなってきた。2段目作んの超めんどくせえ。みんななんだろう、こんなめんどくさいの作ってんだろう。うわおっぱいの社会。おっぱいの社会。おっぱいの下がかゆい。お前にはわからんだろうな。わかんない。わかんないよな、垂れてねえとわかんねえもんな。何キロから垂れんの？もう覚えてないそんなの。気づいたらもう垂れてた。垂れみちゃんか。やばい、なんかジブリのオルゴールみたいなもん流れてる。炊けてないお前。何ここ。え、炊いたよ俺。炊いてない。お前絶対ジャンプしとる。あ、これ？あー、これ1個ぐらい自分でやれよ。いや、持ってない。死ね。お前が。お前マイクラだぞ、お前。やめとけ、お前。石はお前。ん？石はだから今がホリックないから。だから、なんか鉄。お前、ぶっ最高やな、お前のスキン。スキンね。こっち見いだろ。こっち見じゃねえよ。あれどこだっけ？石いっぱい掘る。あ、待って、あ、俺、あ、待って、あ、そうだ、よかった。あのさ、木のピッケル持ってきた。俺持って、俺ラッキーやん。あ、ほっとっとって。ちょっと、マリシリんだよ。うるせえよ、お前。役に立ったやん、役に立ったやん。興奮してんじゃねえよ、お前、うるせえな。俺、やっぱ必要だったんだよ、それ。早く作れ、俺の分も。待って、松明が5本しかない。怖っ。おい、どっちも気づかないのやめろよ、マジで。これ左松明ね、全部、行くときは。ん？なんで？ん？そうすれば帰るとき右側辿ってくれば絶対帰りつけるから。いや覚えてんだろ別に今回。いや無理無理無理だから言ってんだろ。さっきのとこどこだっけ。俺が行ったでかいとこ覚えてる？お前言っただな。松明置いてけよ。多分この左側に行けばいい。左じゃね？左。なんかこっち。あダイヤアリケン。え？あアリケン。あのスイッチ。スイッチ。やり合ってる。ヘイトもらってる一匹味方に。バカが。おい絶対クリップ爆発させんだよダイヤのところで消えるから。はい。ダイヤどこだっけ。あ、これ
ナイスナイス。待って待って、なんか見て。やばいやばい。お前らこっけな。やばいやばい。ああ、タイヤ。セーフセーフセーフ。セーフ。手伝ってもらっていいですか。オッケーオッケーオッケー。お前。お前、体がお前死ぬほど矢刺さってるぞ、お前も。お前、やばいよ。やばいよ。おい、ドリフみたいになってるぜ。お前、よく生き残ってたな。これでも作れるらしい、これでも。掘るぞ、俺らの初ダイヤ。ちょ、トイレ行ってくる、俺。めっちゃしょんべんしたい。うん。トイレ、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 トイレ。よし、マリシホロ。第一声なんだと思う。当てようぜ。てめえふざけんじゃねえ。俺これ。穴まみれにしとくか。逆に安全にしとくわ。よし。ありけん。デスゲームを始めよう。お前がこの異変に気づけるか。はたまた、警戒心ゼロで、自然じゃないか、これ。ふぅ。ん？お前、向きやがったの。いって！はい。はい、一遊び。やばい、文明上がった。これで弓矢いっぱい作れる、全員分。全員分、いや、協力しないけどね。俺なんだけっしょ、これ。あいつらはもう木から始めさせよ。でもカルビな、俺この前の Z 河川見たけど、めっちゃ A と G 上手くて、ちょっとなんか、俺もびっくりした。そう、 G めちゃくちゃ上手かった。なんかさ、ああいうの見るとなんかカルビをさ、なんかその、あ、カルビってちゃんと大人なんだなって思っちゃった。俺わかる。ニャンニャンの22歳でしょ。そう、ニャンニャンの22歳だけど、でも子供っぽいじゃん。でもいや、お母さんかいたね、多分。あるな。あるよ、確かに。絶対お母さんだ。いやさ、なんか文字書くことになったんだけどさ、まあ、漢字わかんないし、ママ書いて。ママ書くじょーっつってお母さんも書くよ、多分。